皆さんこんにちは、今回本願寺賢女役の松田大輝です。皆様今撮影が、終わりました。本願寺という本願寺賢女というわけですかね、僕も今現状かなこう正直あんまり詳しくないんですよね。まだ台本もできてない状態でこう撮影を今終えたところなんですけど、そうですね、台本読みたい。そしてここからまたその稽古でみんな集まって、一つ一つずつ、ここからまた作っていきたいなと、気を引き締めてやっていきたいと思います。皆様ぜひご来場お待ちしております。松田大輝でした。